はい、皆さんこんにちは。自動車ジャーナリストの今井裕樹です。今日はポルトガルまでこの iX2X ドライブ30に乗らせていただきに来ました。というわけでですね、内外装と使い勝手編も別に公開しておりますので、こちらもぜひご覧いただきたいなと思いますけれども、この iX2 走りの方は一体どうなのか検証していきたいと思いますので、皆さんぜひ最後までご覧いただけたら嬉しいです。それではチャンネル登録と高評価で応援してください。さあ、それではですね、試乗してみたいと思います。ちょっと少しね、短い試乗にはなりますけれども、すでに発売されています iX とですね、ドライブトレインを共用していると、オンになったかオフになったか分かんないっていうねあるあるですけれども、はい、オンになりました。はい、すでに発売されている iX とですね、ドライブトレインを共用しているということもありまして、スペックもほぼ同じでございます。おー、軽やか。めちゃくちゃ軽やかだな、これは。さあ、今回ですね、リスボンでのドライブということでですね、左ハンドルになっておりますけれども、これ日本ではですね、もちろん右ハンドルになっているので、こちらご安心いただきたいんですけれども、本当にですね、軽やかです。これはボディサイズの小ささっていうのをすごく感じますね。また、今回ですね X ドライブをチョイスしていただきましたので、フロントとリアと2つのモーターがありますですね。デュアルモーターの車になっているので、余計にパワフルですよね。めちゃくちゃ軽やかですね。このサーフポイントから外に出るのにものすごい視界が悪いので、今めちゃめちゃ乗り出しましたけれども、はい、というわけでですね、ポルトガル郊外ですね、ロカ岬のさらに先にあるですね、国立公園のエリアですね、この辺はサーフィン保護区になっていて、サーファーがめちゃくちゃ多いんですけれども、このサーファーがいるエリアを走っております。はい、というわけでですね、結構起伏に富んだ道なんですけれども、ポルトガルのドライバーはみんな結構アグレッシブなのでね、ちょっとね、速度を見ながら走っていきたいと思うんですけれども、いや、この iX2 ね、非常にトルキーということもありまして、かなりですね、そのトルクしっかり出ますので、313PS の400いくつニュートンメーターだったと思うんですけれども、かなりしっかりとですねトルクが出ますので、こう走っていて、このコンパクトなボディをこれぐらいのトルクで押し出してくれるとですね、本当にもう十分というか、もう素晴らしい押し出し感を感じます。かなり軽やかです。で、この軽やかさっていうのがですね、やっぱりどこに一番現れているかというと、トルクともう一つステアリングですね。このハンドリングの楽しさっていうところは、電気自動車ならではというか、もう過剰にヒラヒラすると言っても過言ではないですね。非常にクイックで、しかもですね、やっぱりこれデュアルモーターですので、リアの制御もかなりしっかりできているということもありまして、特にね、最近この BMW X ドライブのそのリアのコントロールがさらにアジリティ方向に振ってるような感じがするんですよ。どういうことかというと、少しの打角でより曲がるようになった、そんな演出をつけているような印象がします。はい、ちょっとせっかくなので今ね、スポーツにしてみました。はい、スポーツにするとこれまたこのね、くっきりした加速のエッジが際立つというかですね、非常に促進感に拍車がかかるといったような感じがします。それと同時にステアリングもですね、結構どっしりと重くなって、普通のノーマルモードにしてると、先ほども申し上げました通り、かなりヒラヒラします。なので、例えばパーキングスピードであったりとか、一般道の交差点とか走るときはですね、非常にここが軽やかでいい感じなんですけれども、これをスポーツモードにすると、なんとステアリングですね、割とずしっと重みを増すんですよね。これによって、よりBMW らしいというね、手応えを感じられるようなそんなステアリングになっているというような印象、もうかなり味変しますので、ここは走りに合わせてですね、個人で選んでもらいたいなと思うんですけれども、あんまりハンドリングルートでこれ選ぶとヒラヒラ感がね、せっかくのヒラヒラ感が半減しちゃうので、私は個人的にはですね、このヒラヒラ感っていうのはですね、ノーマルモードで楽しんでいただけたらいいんじゃないかなというような気がします。で、そのモード変更もここのですね、前モードっていうボタンで簡単に行えますし、非常にですね、その画面が大きいので見やすいという理もあります。はい。で、さっきですね、今回串間達也先生と車をシェアして、一緒に走っているんですけれども、串間先生が意外にもですね、このエフィシエントモード、エコモードですねがいいよっておっしゃってたので、そちらも試してみたいと思いますけれども、なるほどね。これぐらい、わかる。これぐらいでちょうどいいかもって思える感じかもしれないです。で、
すごく面白いんですけれども、このマイモードですね。こちらを選ぶと、こう全部が統合制御されるんですよ。で、これは内外装と使い勝手編を今一度見ていただきたいんですけれども、例えば、このエフィシエントモードにすると、ランバーサポート、これね、シートの膨らみとかともちょっとこうね強調制御されてるんですけれども、例えば今ですねこのエフィシエントモードにすると背中のランバーサポートがぺったんこになってスポッと体が収まるようなリラクシーなシートに変わっちゃいます。そしてスポーツモードにすると少し背中が立ってですね体がシートにピタッとアジャストするようになるんですね。でさらにこのマイモードをこのパーソナルっていうのにすると、これ自分で設定できるんですけれども、この BMW スタッフのおすすめにこれが設定されていて、このパーソナルにするとですね、もっと背中がビターってこう膨らんで体をちょっと押してくれるようなシートに変わるっていうようなね、そんな演出もされてるんですよね。だからこれまでのスポーツノーマルエコ、それからインディビデュアルみたいな走行モードはただ単にですね、ただ単にって言ってもそれもすごいんですけれども、例えばそのエンジンのマップが変わったりとか、それから出力のマップが変わったりとかね、アクセレーションが変わったりとか、そのシフトタイミングが変わったりとか、あとステアリングの重さ、それからシャシー系に制御が入っているやつは足が硬くなったりとか柔らかくなったりとか、そういうのがありましたよね。で今回そのマイモードっていうのを選ぶとですね、それが例えばそのシートとか画面であったりとか、それからこういうアンビエントライトであったりとか、こういうものまでいっぺんに変わるよっていうような演出がなされております。でこれが5シリーズから始まった割とこう BMW の最近のねマイブームというか、 BMW が今やっていきたいそのパーソナライゼーションっていうところにつながっているのかなっていうことを感じさせます。でもちろん走りの本質もその BMW をしっかり突き詰めておりますので、この BMW らしいですね演出っていうのもちゃんとなされていて、でこのステアリングの軽さであったりとか重さであったりとか、それからその出力の出し方であったりとかっていうのをですねしっかり細やかに制御されている。ここはiX2 というかね電動化モデルらしいですね、電動化モデルならではのきめ細やかな制御が瞬発的に行われるっていうところはさすがだなという感じもいたします。今回ですねこのポルトガルの郊外を走ることによってですね、ハンドリングがね複雑なルートを走っているんですけれども、ここで乗れたことによってですね、とにかくそのポルトガルってすごいこう起伏がすごいんですけれども、このですね起伏の多いポルトガルの郊外路におきまして、出力が本当に豊かに出てくるっていうところと、それからこの電動化ならではのですねそのハンドリングのその手応えの味変っていうところがすごくバランスが良くて、またですねポルトガルって結構道狭いんですよね。でこれはアジアとかとでも共通しているところかなと思うんですけど、ヨーロッパの郊外路って意外と道が狭いですので、こういうところでですね怖がらずにしっかりと、ロードホールディング性高く運転できるということも含めてですね、非常に扱いやすいサイズだなっていうのも魅力だなと思いました。でやっぱりねこの2のつくシリーズってこう FF ベースの BMW っていうシリーズの中で、非常にですねその若々しいラインナップの一つではありますけれども、これがi というですね、デュアルモーターの制御を持つ車になることによって、実はこれシングルモーターのものもあるんですけれども、本国にはラインナップがあるんですけれども、このiX2 がエクストライブになることによって、この FF のベースとかそういうことからですね脱却したような感じもしていて、非常にバランスのいい車に仕上がっているというのが面白いなというふうに思いました。重量配分などもですねそのバッテリーの積載によって、自由度が上がりましたし、またそのモーターのトルクの出し方っていうのもこうきめ細やかにね制御できますので、これまでのガソリンエンジンモデルよりもさらに BMW らしい演出がなされているのがこの iX シリーズ、i のつくね電気自動車のシリーズかなっていう感じもしていて、新世代のこう X2 の時代に入ってきたのかなっていう感じもします。ちなみにですね午後はこのガソリンエンジンモデルに試乗させていただきたいなというふうに思っておりますので、そっちはそっちでね、非常に楽しみではあるんですけれども、現実的なモデルとしてですねそちらの方もご覧いただけたらと思います。でもね言うてやっぱかっこいいですよね。でそのかっこよさっていうのが、しっかりとこうハンドリングとかにも表されていて、若々しい走りっていうのがものすごくちゃんと実現されているんですよね。でこれがスポーツモードにしてこうどっしりしてもやっぱりそこも少し軽やかっていうのもね味付けられていて、いや今ねちょっとね試乗会場に戻るたびに U ターンしたんですけれども、本当に楽ちん。これ本当にねこの X ドライブの四輪駆動制御技術の妙かなと思うんですけれども、
これ本当になんか一つ世代が進みましたよね。こうぐっとこう曲げてくれる感じがより強くなったので、本当に扱いやすくなりました。以前もお話ししたかなと思うんですけれども、その BMW の個人的な印象ですけれども、正直 BMW の電動化技術というか電動車ってちょっとすごいんですよ。足の感じの制御がすごくいいんですよね。特に SUV ものかな、すごいんですよ。もうなんでこんなに重たいパッケージをこんな風に動かせるんだろうと思うぐらい、その足の制御が滑らかで、かつ非常にアジャイルで、もう BMW の技術っていうのが、その車の自動車メーカーとしての技術がこういうところに凝縮されるんだっていうことを一番感じさせるのが、実はトルクでもなく、そのステアフィールでもなく、足の挙動でしたね。でこれに関してはですね、この iX2 に関してはですね、電子ダンピングとかいうことではないので、そこは他のラグジュアリーモデルに対してはですね、ちょっとややですね、ちょっとカジュアルさを感じるところがある。カジュアルさを感じるっていうのを噛み砕いて言うと、ちょっとですね、ロードノイズとかロードインフォメーションというのを取りすぎるようなところもなくはないです。なくはないですけれども、でも例えば ICE ガソリンエンジンとか、それからプラグインハイブリッドモデルまでですよね、完全なバッテリー EV までにいかない車重がさほど重くないモデルに近い足の感じっていうのをすごく実現してるんですよ。もともとね、BMW って割とロードインフォメーション強めの車を作りますけれども、その強めと言いながらもバタバタして下品な感じではないんですよね。でちゃんとそれはスポーティーかつそのラグジュアリーっていうところが実現されている絶妙な足回りの着地点、それを叶えているんですけれども、この iX2 もベブでこんなに振られない、今ちょっとね右コーナー入りましたけれども、こういうところで振られない、しっかりとその減衰も感じられるのに程よくその締まっているっていうところをですね、ちゃんと味わわせてくれる。こういうところはですね、その電子サスペンションのついている車で乗るとさらにうわリッチみたいなところを感じるところでもありますし、何これみたいなことをすごく感じるんですけれども、実はこれぐらいのサスペンションの精度、サスペンションのそのなんていうんですかね、完成度っていうのを持っている車って実はですね、ラグジュアリーメーカーでも他あんまりないんですよね。実はEQS でうわすごいって思ったかな。でもそれまでもやっぱりそのメルセデス・ベンツですらも、少しその足の感じがバタバタしたりとかいうところはやっぱりありましたので、ここはね本当に日進月歩ですごく良くなっていくところだから、プレミアムメーカーも今後どんどん改善していくべきところなんですけれども、あとねあれがすごかったな、アウディ e-tron GTもうすごかったな。あんな薄いタイヤ履いてよくこんな足のフィールド出すなっていうのをねすごく感動しましたけれども、だからそれぐらいそのちょっと数えるぐらいね、これすごいって思えるようなそのベブのすごいサスペンションっていうのは実は数えるぐらいしかないんですけれども、その中でも BMW は本当にねそのなんていうんですかね、打率が高いっていう感じなんですけれども、この X2 も iX2 もですね、しっかりとそういうところはですね、味の完成度っていうのをかなり高く持たせているかなっていう感じもしました。全体的にですね、今回この iX2 ですね、ご覧の通りですね、割とツイスティーな、道が続くっていうこともありまして、あとね、途半もそれから下り坂もあるということで、このリスモン郊外っていうのはかなりですね、割とテクニカルな道が続くんですけれども、こういうね、もう前からガンガンスピード出して、ガンガン車がアグレッシブに走ってくるみたいなね、こういうブラインドコーナーもすごくよくありますし、こんな中で、この思った以上に曲げてくれるそのリアの制御と、それからこのハンドルの軽さ、そしてこのパワーの出し方っていうのが非常にバランスが良くて、とっても運転しやすいです。ちょっと私好みの程よい硬さ、腰を持ったサスペンションの制御っていうものもですね、車好きにもググッと刺さるんじゃないかなというような感じがいたしまして、これちょっと日本に入ってきたら割とねいいマーケットを開拓してくれるんじゃないかなという風な感じがします。ルックスの生意気さとかも手伝ってですね、初代 X2 で実現されたようなちょっと生意気なね、そうですね、30代後半から40代ぐらいの、若い富裕層とかにもすごく受け入れられそうな、そんな予感がすごくしますね。
あとその初代の X2 に比べてデザインが随分やっぱり現代風に洗練されたっていうところもあって、こういうところもぜひですね注目していただいて日本導入を待っていただきたいなというふうにも思います。走り味はねちょっとすごい、本当に進化幅がねちょっとすごいなっていう感じがしますよこれ。iX2 ならではのね個性だなって思うところがですね、ちょっと割とですねICE っぽいんですよね。でこういうところも割とその BEV エントリーモデルとしてもですねちょっと魅力的な部分じゃないかなと思うんです。でもちろんその EV ならではの先進感 EV ならではの優位性っていうのはもちろんあるんですけれども、ちょっとですねそのロードのインフォメーションの入り方とかがですね本当にいい BMW のモデルみたいな感じもして、この辺も非常にこうとっつきやすいというかねそういう感じもいたしますので、初心者 BEV 初心者にも比較的入りやすいかなというような感じがしました。それどういうところかというと、このロードノイズの入り方とかそのロードインフォメーションの入り方とか、すごくその、EV だからとてすごく先進的に振りすぎていないトルクのつけ方とかも、非常にですねリニアリティの高いものになっているんじゃないかなというような感じもいたしました。いや本当にねこれ軽やかでもやっぱり EV のいいところもあってね軽やかで、それもすごく良くてねすごく運転していて、非常に楽しいモデルでした。本当若い人にも受けそうな感じがします。Sorry to ride. Thank you. You're welcome. You finished with this car? Yeah. Perfect. はい、というわけで今日はこちら、ポルトガルまでですね乗りに来ました BMW の iX2 X ドライブ30、こちらの試乗をお届けしてまいりました。いかがだったでしょうか。めっちゃパワフルですよね。走りの方はやっぱりさすが BMW、 このね電動化技術に関してはですね、頭一つ抜けてたと言ってもいいぐらいのですねそのドライブフィールを持っていますので、これが若々しいモデルになったとてという感じがします。すでにね iX でもこの走りの良さっていうのは検証されているところなので、やっぱり良かったなというような感じがいたしました。皆さんもぜひですねこちら日本導入されましたら、試乗していただけたら嬉しいです。それでは今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価ぜひぜひよろしくお願いします。自動車ジャーナリストの今井ゆうきでした。バイバイ。